Rockin' around
ねえロナウド、ロストリバーデルタの仲間が一番ダンスがうまいところを見せてね、お願い。
ホリデーグリーティング from セブンポート。今回は強風のため内容を一部変更してお送りしました。どうぞご了承ください。この後も東京ディズニーシーで素敵な旅のひとときをお過ごしください。